がとうございました。サムウェアトナイト続けてお聞きいただきました。私はもうここで旧古川庭園さんで演奏させていただいて約3年ぐらいになるんですけれども、毎年春と秋とバラのフェスティバルをやっている際に、カルテットで出演させていただいています。そして来月また今年もメンバーは違うんですけれども出演させていただくことになっております。いつもとてもとても綺麗なバラが咲いていますので、皆様ぜひその時期にも足を運んでいただけたらなと思います。そんなバラをちょっと先取りして、続いての曲をお届けしたいと思います。先日5日に、映画監督の高畑勲さんが亡くなられたというニュースがありました。高畑監督の作品思い出ポロポロという、映画の中にも使われておりますザ・ローズという曲をお聴きください。思い出ポロポロの中にも疲れておりましたザ・ローズという曲をお聴きいただきました。
それでは続いての曲で最後の曲となります。旧古川庭園100周年記念ということで、次の曲は私たち4人からの、お祝いということで演奏させていただきたいと思います。とその前にすいません、最後にメンバー紹介をさせていただきたいと思います。まずファーストバイオリン清岡優子、セカンドバイオリン村津珠樹、ビオラ市川由香子、そしてチェロ福井彩、ありがとうございます。以上4名でお届けいたしました。それでは旧古川庭園さん本当におめでとうございます。これからもこの素晴らしい美しい、庭園公園が、末永く皆様に愛されて続いていきますように、お祝いの言葉として、締めさせていただきたいと思います。